バラケシソコは、マリ共和国のコラ奏者、トゥマニジャバテや、タジマハールたちと共演したことで知られる。作品、マリ新聞でも知られる。父のディエリマリシソコも著名な音楽家とされる。ディエリマリシソコの息子として知られ、グリオカーストの他の子供と同様に、幼少期から音楽を始める。マリのインストゥルメンタルアンサンブルで演奏した後、著名な女性歌手や、 ジャバテとの共演で知られるようになる。2000年、トリオ、マンデタボロを、アンゴニ奏者、バラフォン奏者と結成する。2005年のアルバム、トモラにはコラにジャバテ、カッシュに、アルボルカドリバリーとロギアトラオレとファンがディアワラ、マリー国立気学アンサンブルのバイオリンソリストが参加した。2009年10月にリリースされたアルバムは、クラシックのジェリストヴィンセントシーガルとの共演で、 フランスではノーフォーマット、アメリカではスイックスディグリーズレコーズのレーベルからそれぞれリリースされた。2013年にシソコはソロアルバム AT ピースをリリースし、シーガルはその中でいくつかのトラックを制作、演奏する。ありがとうございます。